もうね、みんなね、私はね、あのね、本当にすごい言いたいことがある。もうね、なんか、なんて言うのこう出だしって結構大事だと思うのよ。放送の。放送の序盤ってめちゃくちゃ大事じゃないで、出だしがなんかいかに面白いかとか、まあそういうので、こうちょっとなんか見続けるか見続けないかを決めると思うのよ。で、だんだん今ね、グダグダになってきてて、あ、もうなんか、あ、なんかもう終わったな、みたいな、なんかそういう感じなんだけど、で、なんか、こ、そこのね、 出だしの OP に力を入れすぎて、私は時間配分を間違えてしまったと。で、なんか、そう、そこのね、動画を作るのにめちゃめちゃ時間をかけたと。生放送なのにさ、動画を作るのだけに時間をかけすぎて、もう生放送は無計画。私は、なんと、三曲、 4曲しか準備してなくてなそれで多分時間足りるとか思っちゃってたんでしょうね全然足りないよ本当にもうバカーはあーはあちゃまにはねそしてね昨日ね突如ねあれなんです昨日突如 OBS がおかしくなって全部英語表記になったんです英語弱々なはあちゃまに操作できるわけもなく に期待させたのにめちゃめちゃ期待を煽おっておいてこんな結果になってしまって本当に申し訳ないでもねいいと思うんだ私はここがスタートでいいと思う今はまだクソ雑魚だし配信準備を全然ねできてないところもあるしで放送でたくさん事故も起こしちゃう時だってあると思う予想外のことがねたくさんあると思うでもね 1>, 1年後2年後10年後になったら今日放送しようって思ってたビジョンを確実に放送できるように次は絶対にうまくいかせようって思うだから今日の放送はいい経験だったな れね、まあねハーちゃマンね今日一日でねすごいねいろんなね反省がねもうねまあ逆にってか逆になんでこれを想像しなかったんだろうっていうなんでこれを想定せずになんかずっと放送のギリギリ前までなんか動画を作り続けたんだろうってね私はすごい思ってるのでもねなんかハーちゃマってね 本当にすごい何て言うのかしらねあの本当になんか目の前のことに真剣になりすぎてこう何か周りというか先が見えなか…見,えな,い見えないこともねあったりしたりとか何か本当になんだろうこう一つのことをこれやろうって決めたやつは最後まで終わって終わらせたかったの本当にだからもう OP をねあのすごい全力注いで作った結果、まあ、こうなってしまったと。 で、まあ、このね失敗から学べることはねたくさんあると思うだからねもう今日はねもうその失敗をねこ,ここでね反省してもう、まあ、なんとね反省会みたいになっちゃったんだけどまあねこのね2周年記念っていうねもう2年経ってで今こうなってでたくさん成長したこともあるけどでもやっぱりまだ成長しきれてないところもあるとじゃあ来年3年目になった時にどこまで成長したいのかとか を目指してるのかとかとそういうのをねなんかやっぱり結構最近私すごいね迷走してるとか言われるしなんか「はー、あ、ちゃまあのどこ目指してるの?」ってすごい言われることが多いんだけどはー、あ、ちゃまはね多分ね私がそれをしっかりとみんなに伝えてないからそう思われちゃうってことがね多いと思うのだからね私は、ま、何度も言ってる通おり、ま、最強のアイドルになりたいと <laughs> なんで最強のアイドルってって思うじゃん普通に思う私も思う でもあのね、そうよね。もうね、最強アイドルってもうなんか具体化されなさすぎて、あまりにもアバウトすぎて、何それみたいな、小学生が最強とアイドル取ってつけたみたいな、そういう感じの目目標みたいになってるんだけど、とにかくハーチャまは、ハーチャまの思い描くね、最強アイドルっていうのは、まあ、ナンバーワンというかん、なんか別に、例えばさ、こういうのじゃないの別に、なんか VTuber 界でトップを取るみたいな。なんか、 何て言うのかしらね、なんか誰かの一番になりたい。なんかみんなの一番じゃなくてもいい。だってハーチマって別になんかみんなから好かれるような性格とか,なんかそういう感じじゃないしなんかそういうキャラもしてないしってか万人受けしないわけよ。だからね今こうやって放送に来て、まあ、たくさん応援してくれるみんなねこうやってね今来てくれてるねみんなにこうなんかみんなの中の一番になれたらなって思うしなんかそこでね なんかね、そう。それでいいんだ。ハ、は、ー、あ、ちゃまは。<laughs> 何この、<laughs> 何このなんか、しみじみみたいな。そう。バニューの気、しないんだよ、ハ、は、ー、あ、ちゃまは。でもそれでもいいんだって。だって唯一無二になりたいんだもん。いろんなとここうやって行ったり来たり、なんか私ね、結構ね、なんか結構ちょっとね、しんみりした。しんみりではないけど、なんか今回、 ま、二周年記念でさ、こんななんかさ、喋る機会もあんまないと思うから、こういう過去を振り返るみたいな。あんましないし、ハーチもそういうこと。だから、なんか今日の放送でちょっと話そうと思うのは、あの、ハージは2年間活動してきて、私本当にいろんなとこを転々としたわけよ。っていうのも、あの、ほんとね、いろんな、まあ、こうゲームしてみたりとか、ノベルゲームしてみたりとか、なんかいろんなことを本当にやってきて、エースマールをすごいやった時もあったし、でもなんか結局、 それで最終的にたどり着いたのが、じゃあ今。今がね、一番私がやりたいことをやっていて。でもなんか、んー、な,なんていうのかしらね。なんか別にね、私はね、この活動で、なんかやりたいことだけやってこうとは思ってなくて。なんかもちろんやりたいことやるのも大事だけど、かもちろんさ、なんていうのかしらね。まあ、ちょこっとその、だって私、ほら、結構動画編集とかもするけど、なんか、動画編集好きなんだけど、まあ、やっぱり肩凝ったりとかもするし、 なんかそういうちょこっとなんかまあ好きなことの中にも嫌なこともあったりしてでもなんかまあねそういうところもね含め頑張ろうととにかく全力でやるって決めたからにはそのやるって決めたことを最後までやりきろうってね思いますはい だからね、ハーチャまもねここでね宣言して「ハーチャまは最強アイドルになるんだ!」ってね、まあ、動画の中でも言った通りそれって言ったからには最近さ結構ねこう企画とかよくするじゃない。でなんか私最近すごい変わったなって思うのが一つ一つの放送に絶対、まあ、今日はちょっと準備不足だったんだけど、まあ、すごいさ準備するようになったのよ。 で、それは、あの、みんなのね、ファンから、ファンのね、みんなから、こうえ、こういうとこが、なんかちょっと抜けてるよ、みたいなね、アドバイスもらったりとか、まあ、そういう話を聞いて、まあ、そうだよな、みたいな、考え改め直さなきゃな、と思って。で、だから、もう、放送一つ一つに、だから、一日一回になっちゃうかもしれないけど、放送一つ一つにね、準備して、しっかり準備して、で、一時間、もう最初から最後まで面白い放送をしたいと、 ハーチェもそういうスタンスで行きたいとね。今は思っていて。だから、もうこれからね、どんどん毎日、企画とかね、たくさん考えてるし、明日からもうすでに、もう企画とかね、バンバンね、やってこうと思ってるし。まあ、だから、うん、まとまらないね、全然。<laughs> まとまらないけど、もうとにかく、な、今までのね、ハーチェもね、生ぬるかった、ほんとに。生ぬる、もうほんと、 それ…やばいやばいやばい 全力でやってるからみんなも全力で好きっての伝えてほしいし全力でこう「ハちゃんもってこんだけ可愛いし「いいんだよ」みたいなふきしてほしいしてか待って始まってんじゃんもう <laughs> <laughs> あっどうせどうしよう実しましょうかちょっと待って。 目標はでかくないとねえということでとんでもなくでかい目標をねここに掲げたい、えー、チャンネル登録100万人再生数1000万人1000万回だって英語の洋楽って絶対そんぐらいいく,くよ行く,行く,行く,くよいくいくいくよ声かわいいしで単独ライブしたい声優デブンしたい世界のハートも増やす、まあ、誰かのね ナンンバーワンで唯一無二の存在になるまあ来年までにとは言わないけどまあ再来年までにはねえこれ夢叶えちゃってるんじゃないのねえ絶対これいけるよねハーチャもう確信を得てるよ確実にこれいけるよこれはねハーチャマの努力次第でもねハーチャマの努力だけじゃねどうにもならないこともあるまあやっぱり ここにいるねファンのみんなが応援してくれないと叶えられないね夢だと思うハあちゃんもねもちろん頑張るしでもやっぱりなんかサポートとかもねしてもらいたいなと思うだから今後ね3年目になる時楽しみにしてて来年は絶対に 1>, 1年越しでめちゃめちゃ成長したなっていう放送にするから今日の2周年記念はまあ序盤だけだったなってねたくさん言われると思うだってそうだったもん本当に無計画